この世界には、あらゆるステータスがある。その中でも極めたら最強と呼べるステータスはどれなのか。ある者は言った。極めれば敵をバンバン倒せる攻撃力こそが最強だと。またある者は言った。極めればあらゆる攻撃から耐えられる防御力こそ最強だと。またある者は言った。極めれば全ての攻撃を回避しうる素早さこそ最強だと。またある者は言った。いつまで続くんだよ。全てを手に入れられる財力こそ最強であると。このゲームに財力とかいうステータスはねえだろ。うだうだやってねえでさっさと本題に入れ。このゲームにおける最強のステータス。それは、圧倒的回復力。はい、それではそちらにおかけください。流れるように始まる茶番第2部。今日はどうされましたか？こちらのセリフですよ。どうされましたかこの茶番は。実はちょっと熱っぽくて。あ、お前が患者って設定なのね。何件か病院回ったけどどこも風邪って言われて。じゃあ風邪なんじゃないの？なるほど。それでこんな町外れの診療所まで来たと。ドクター問診票持ってきました。町外れの診療所でドクターって呼ばれることある？でかい病院で大きい手術とかする人の特権じゃないの？私のところに来たからにはもう安心ですお母さん。うすうす気がついてたけど私が保護者設定なんだね。ありがとうございます。私の圧倒的な回復力にかかれば一瞬で治してご覧に入れますよ。ではぜひお願いします。では治療を開始します。くらえ。治療でくらえとかいうことあります？いないと技、綿毛の前。完全に治りました。ドクターありがとうございます。本当に治ったんだ。てっきりやぶかと思ったわ。そういうの本人の前で言っちゃダメだからね。ところで原因は何だったんですか？ただの風邪でした。結局ただの風邪だったのかよ。というわけで今日は圧倒的回復力の私らがを使っていきます。味方を回復できるから常に味方と行動したいキャラだな。とか言いながら早速孤立してない？そんなこと言ったってしょうがないジョノイコ。なんで口すぼめて稲荷和樹っぽく喋ったんだよ。今日使ってる私らがは草タイプだから同じ草タイプのスボミーをリスペクトしたんだよな。そういうのはスボミーが実装された時にやれや。だって、実装されるかわからないし。今やっておかないと二度と披露する機会ないかもしれないし。お前らの中でどういう立ち位置なの？稲荷和樹のモノマネそんな大切なものなの？年に一度はやっておきたいモノマネランキング堂々の第4位ですね。堂々としていいかすげえ微妙なラインじゃん。さあ走行行ってる間に上レーンにアヤコマが合流。危なかった。このまま一人だったら動画がボツになるところだったわ。動画的にも試合的にも救世主になってくれたな。敵の上レーンは EV と不思議種だね。でも EV は下に行ったから私たちが注意するのは不思議種だね。人数有利だしまず落としたいのは不思議種だね。ダメうるせえな。A パ向かったら味方と集中攻撃を。で一人で不思議種倒せてる。さすがの火力の高さだな。じゃあ私は今のうちにゴールしに行っちゃおう。ちょうどいいし今のうちに今日の持ち物紹介でもやっておくか。ここまで紹介する暇なかったしできる時にやっておきましょうか。やる暇はあったよね。モノマネとかしてる暇があったんだからいくらでも紹介できたよね。あ、今回の持ち物はこちら。勢いでごまかそうとすんな。気合の鉢巻き、力の鉢巻き、物知りメガネだね。物知りメガネで回復量もアップさせて気合の鉢巻きで生存力を上げる感じですね。しかも今回は花粉団子を選択してるのか。そのため花粉団子、コットンガード、ユナイト技、傷薬、気合の鉢巻き、と回復手段もりもりの構成となっております。なるほど。これで楽にタイトル回収ができるってわけだな。そういうめたいところに目を向けるのやめろ。とか言ってたら敵のピカチュウとの戦闘が勃発。おいおい怠慢でこの私らが落とそうなんて考えが甘いんじゃないかね。結構サクサク削られてない。だ大丈夫だから。人数は互角だしサポートがいるこっちの方が有利だから。ゴリゴリ削られてるけど大丈夫だから。敵増えちゃったけど助けてー。ついに大丈夫と言わなくなっちゃった。いや落ち着け私。お盆のみで回復してゴールの上で戦えばそう簡単には落とされない。ゼラオラもお盆で回復したね。ならひたすら耐えながら戦う。おう、欲しがりス KO できたな。コットンガードも覚えたし完全に流れはもらった。そして火のヤコマも KO。にしてもゴールの上にいるのも相まって凄まじい耐久力だな。よし花粉弾をくっつけた。あ、やばい反撃してきた KO されるかも。ピカチュウにつけた花粉団子で回復した。このように敵につけた花粉団子でダメージを与えながら回復することもできるのが今回の構成となっております。いや無理がある。狙ってやりましたみたいな感じにしようとしてもダメだから。その心は、いや謎かけじゃねえから。何かうまいこと言おうと思ったけど何も思いつかなかったわ。そういうこといちいち報告しなくていいんだよ。そしてロトムを取るべきか悩むレーム。下レーンは優勢みたいだし、ロトムは味方が合流するまで待った方がいいんじゃないか。近くに欲張りスもいるし、だったらこの欲張りスを私がなんとかする。さあ幕を開けました第1回、サポート枠対マン対決。なんかよくわからない戦いが幕を開けた。サポートタイプとディフェンスタイプ、お互いの威信をかけた戦いです。絶対泥沼になるだろ。親のリスなんか回復してるぞ。欲張りスは自分で出した木の実で回復できます。自給自足すんな。そこは別にいいだろ。飲食物持ち込んだことに怒るべきだよな。メシアじゃねえんだからそこもどうでもいいんだよ。そして今決着がつきました。第1回サポート枠対決はゼラオラの勝利。サポートじゃないやつに軍配が上がっちゃった。
そして無事にロトムも取れたのでこのまま押し込んでいきましょう。ポイント結構持ってるし、ゴールまで前線を押し上げていきたいな。また来たな欲張りす。第2回サポート枠対決やるか？またゼラオラの勝利になるだろ。ロトムもいるし、ここは難なく突破できそうだわ。ゼラオラを回復していけばこのまま押していけそうだな。ファイアローも KO。おいおいピカチュウさん戦力の蓄字投入は危険。バカな。敵の副兵だと。どうやら敵にはかなりの軍師がいるようだな。どう考えたってただの偶然だろ。危なかった。私の IQ が3000を超えてなければやられていた。3桁も水増しするのはさすがにどうかと思いますよ。あれひょっとして私の IQ3 しかないと思われてます？いくらなんでも5ぐらいはあるよな。揃いも揃って過小評価全1か。はい、ここで IQ 激高のユナイト技発動。私らがのユナイト技は集団戦で輝くみたいだし、これはいいタイミングだったかもな。しかしこの時はユナイト技の効果をあんまり分かってなかったのはここだけの内緒の話だ。ただ適当に使っただけなのかよ。内緒の話を思いっきりぶちまけるんじゃねえよ。いっけねマイク入ってたわ。お前がマイクオフにしてるとこなんて一度も見たことないわ。でも適当ぶっぱユナイト技の回もあってか敵を殲滅できてるよ。これが私らがの圧倒的なサポート力。お前もとりあえず乗っかってアピールすんのやめろ。ジャキーンじゃねえんだよ差を見せるな。敵のピカチュウと欲張りスが戻ってきたね。しかし私たちはまだまだ戦えます。なぜなら私が回復してるから、そしてひたすらゼラオラに戦ってもらうんだな。その所要はまさにブラック企業のごとし。そういう言い方すると私が悪者みたいになっちゃうでしょうが。そしてゼラオラが欲張りスを KO。よしさらに働け。勝手に私のアテレコすんな。そして2回目のロトムも無事に取ったレイム一行。どうも皆さんこんばんは。ロトム押し込みゲーミング所属のゆっくりレイムです。そんなゲーミングチームは存在しねえよ。上側のゴールは2つとも壊せてるから押し込むとしたら本陣だよ。さすがに本陣までは押し込めないんじゃないか？私がいるからには心配後のようです。なんか冒頭とキャラ違くない？こっちの方が視聴者受けとかサムネバイとかいいかなって。ゴリゴリにめたい理由でキャラ変えてやがんな。やはり時代は萌えキャラってわけね。その表現ちょっと古くない？とか言ってる間にもぐんぐん進行していってるね。萌え要素も手に入れた私たちがいればこのままゴールまで一直線よ。萌え萌えヒール。ちょっと黙っててもらえるかな？さあ走行行ってる間に敵のゴールに到達。このチャンネルがさとか、走行行ってる間に、とかいう時は話すことなくなって無理やり話題を変えたい時です。今両方使ったぞ。どんだけ喋ることなくなったんだよ。そんな話すことがなくなった時の強い味方。ユナイト技発動。世界一ゴミみたいな理由でユナイト技使ってんじゃねえよ。しかもタイミングも早すぎたね。発動終了時に周りを回復するからな。ある程度味方の HP が減ってる時に使いたかったな。プレイしてる時は味方がピンチに見えたんだけどな。まあ目が節穴になっちゃったんだったらしょうがないな。なんでちょっとトゲがあるのかわからないけどここは撤退します。そして唐突に始まりました。第2回サポート枠対マン対決。なんで同じ試合で2回も欲張りスと対マンするんだよ。どう考えても中央のサンダー戦に行くべきだろ。逃げたら負けな気がした。などと意味不明な供述をしており動機は不明です。おいそのお盆の実は私たちのだぞ。さあレイム選手、倒せそうでなかなか倒せない。ディフェンスタイプにサポートタイプで対マンを挑むとこうなります。良い子のみんなはアタッカーと一緒に行動しましょう。そういう言い方すると悪い例だと思われちゃうでしょ。多分悪い例なのよ。そしてようやく欲張りスを KO。味方はしっかりサンダー取ってくれたみたいだな。サンダー戦、参加できなくて申し訳ない。これが彼女の最後の言葉であった。いや別に焦点してるわけではねえよ。さてサンダーも取ったし、取ったのは味方だけどな。持ってるポイントゴールして試合を決めちゃうよ。ユナイト技ももう使っちゃいなよ。さてはお前ら勝ちを確信してふざけ始めてるな。はいユナイト技で味方をしっかり回復。圧倒的な回復力で味方をサポート。最後にタイトルをがっつり回収しようとすんな。こういうのは最後に詰め込めば意外と形になるからな。最後だけチョコたっぷりか。もっと真ん中まで詰め込めよ。でも今回はしっかり味方の回復もできてましたからね。一度も KO もされなかったしな。ちゃんと味方のサポートできてるといいんだけどな。そして敵にゴールされないように足止めをしてゲームセット。はいというわけでここまでご視聴ありがとうございました。私らが、個人的には性に合ってる気がして使ってて楽しかったです。なんか点差がとんでもないことになってるな。そういえば前回は敵か味方がボットだったみたいだよ。ひょっとしたら今回もそうだったのかもしれませんね。見分け方がわからないからなんとも言えないけどな。まあその辺はあんまり気にせず楽しくやっていきたいと思います。こんな感じでポケユナの動画も投稿してるから良ければチャンネル登録や高評価もよろしくな。それじゃあまた次の動画で。またねー。